震災の津波で150人が犠牲となった浪江町。津波に襲われた請戸小学校は被害をそのまま残し、津波の恐ろしさや悲惨さを伝えています。自然の力いうのはね、恐ろしいですね。もうとても考えられませんね。人の力ではこういうことはできないんでね。兵庫県から訪れた辻本忠さんは、28年前に阪神・淡路大震災を経験。以前から津波被害の実態を知りたいと考えていました。テレビで感じられないんでね、直にこうしてみたら、なおさらこう胸が詰まって。今日は県の内外からおよそ30人が訪れ、あの日奪われてしまった多くの命や、かつての浪江町の姿に思いを馳せていました。後ろを振り返りながら、やっぱりどう前を見ていくかって、まだまだ復興が進んでいる段階で、非常に大きな事故だったな、早く復興がどんどん進んでいくといいなと思いました。